西ペイントブラーノのサービス、クロスカラーリングの体験会。クロスの貼り替えで手軽に部屋の印象を変えることができるクロスカラーリングとは一体どんなサービスなんでしょうか。このサービスはですね、原状回復工事の新たなサービスの一つでして、通常は壁が汚れたり傷があるとクロスを剥がして、で新しく貼り替えるって作業を行うんですけれども、こちらは貼り替えずに上からカラーリング着色することで、このような綺麗な壁に戻すといったような作業になります。その壁紙を貼り替えた後、産業廃棄物としてかなりゴミが出てしまうんですけれども、こちらのサービスをしていただくことで壁紙などのゴミも出ませんし、実際作業に使う貼られているマスキングテープを剥がして丸めた、これぐらい小さいサイズぐらいしか出ません。なので非常に環境にも優しいサービスとなっています。クロスカラーリングのように SDGs を踏まえた新しいことに挑戦している関西ペイントブラーノ。その舵を握っているのが関西ペイントのカラーデザイナーから関西ペイントブラーノの社長に抜擢された小野郁美。塗料への知識や熱意を買われて経営者となった小野。今回はそんな彼女を通して関西ペイントブラーノの SDGs への取り組みに迫ります。貧困、紛争、気候変動、感染症、人類はこれまでになかった数多くの課題に直面し、このままでは安定してこの世界で暮らし続けることができなくなります。そんな危機感から世界中のさまざまな立場の人々が話し合い、課題を整理し解決方法を考え、2030年までに達成すべき具体的な目標を立てました。それが持続可能な開発目標 SDGs です。株式会社ヨイビ代表取締役石井智弘です。突然ですが皆さん、 SDGs という言葉にどのようなイメージをお持ちでしょうか。テーマが大きすぎてなかなか仕事や生活に落とし込めていない、そんな人も多くいると思います。この番組ではそんな SDGs をいち早く取り入れた企業の指し示す新時代の働き方、生き方に迫ります。 SDGs の羅針盤、先駆者たちの今ここに密着し、明日への活力にあふれたドキュメンタリーをお楽しみください。それではどうぞ。本日の SDGs の羅針盤は関西ペイントブラーノさん。関西ペイントと社名に入ってるんですが、なぜか今日ですね、渋谷に来ています。関西ペイントブラーノさんがどのような SDGs の取り組みを行っているのか、その秘密を一日密着を通して探っていきたいと思います。それでは行きましょう。おはようございます。関西ペイントブラーノの小野です。よろしくお願いいたします。お願いします。どうぞお入りください。失礼します。関西ペイントブラーノの社長、小野郁美。渋谷のオフィスで彼女たちが普段から取り組んでいる SDGs についてお話を伺いました。関西ペイントブラーノは世界的な塗料メーカーである関西ペイントの 100% 子会社として2022年5月に設立されました。主な顧客ターゲットは企業ではなく消費者です。これ大作フィットなんですけど、私自身その子供と夏休みを過ごすときに何かこう色を触れて何か創作できてみたいなところの商品をネットで探してた経験があって、もともとカラーデザインをやってたということもあって、なんかこう色の魅力っていうのは気づいたんですけど、どうやって子供に教えていいかが分からなかったりもして、子供がやると本当にいろんな色混ぜちゃってどんどん汚くなってしまって、でうまく私も教えることができなかったんですね。
なので一緒にこうなんか工作したいなと思ってもなかなかそういったことに抵抗があったので、何かこう親子でこういう制作をしたいと思った時になんか迷わずに簡単に楽しめるものがあったらいいなということで、このような工作キットをブラノで商品として扱おうということを決めました。子どもと一緒に塗装を楽しめる工作キットや、水性で絵の具のように手についても洗い流せる塗料のヌーロなど、私たちにも馴染みやすい商品を数多く扱っています。結構塗料とかだと難しい印象があったりするんですけど。そうですよね、かなりハードルが高い印象があるので、なるべくそのハードルを下げるために、使い方の動画ですとか、簡単に子どもでも塗れるんだよっていったものを訴求できるようなコンテンツなどを準備してショップでも展開してます。はい、海外に比べて日本ではまだまだ塗料が馴染まれていないという小野。そこで彼女は親会社の関西ペイントで培ってきた塗装の技術や知識を生かし、その魅力を多くの人に広めたいと考えています。内装に関しましては、そうですね、特にアメリカなどでは壁を塗り替える、本当に家具を変えるように壁の色を塗り替えて楽しまれている方が多いんですけれども、やはり日本は壁紙が貼られていることが要因なのかもしれませんが、色を塗り替えるというよりかは、上からマスキングテープを貼ったりですとか、絵を飾ったりですとか、大胆に色を変えることはせずに模様替えを楽しむ方が多いので、そういった中で当社としましては、その壁を塗って本当に気軽に色を塗り替えられるような市場を作りたいなと思ってます。消費者へ向けた塗装の市場作りのためには EC サイトの運用が欠かせません。その運用をサポートしてくれているのがEC コンサルティング会社です。 EC 事業が主軸の関西ペイントブラーノにとって、このミーティングはとても重要な位置づけであり、小野は密に打ち合わせをしたいという思いからオフィスを渋谷に構えました。ご円滑に会議はされてたんですか？そうですね、こちらのブラーノの仕事の軸になる部分ですので、オンラインショップの運営というのが、なので、イングリッドさんとの打ち合わせをかなり密にさせていただいております。はい、難しかったりとかありましたか？そうですね、そもそもそういったコンサルの方と仕事を私はしたことがなかったので、どのように仕事をお願いしたらいいかですとか、こちら側の進め方、あと体制もかなり迷いまして、会議の内容ですとか、あとはコミュニケーション方法などを試行錯誤しながら、はい、進めてまいりました、はい、商品の企画からインターネット販売まで、全てが初めての経験。悩みながらも小野は代表として会社の事業や運営を決定していきます。社内の働く環境やルールについて決めるのももちろん初めて。そうですね、フレックスで導入していただいているので、自分の生活リズムに合わせて時間を調整することができるっていうのはすごい働きやすいですし、朝子供を送り出してから自分は会社に来ることができるので、安心して家の戸締まりとか、朝を見守っていってらっしゃいを確実に言えるっていうのはすごく安心して働きに行けるなと思います。小野社長ってどういう方ですか？はい、パーソナリティのところで言うとかなり優しい方だったと思います。ちょっと私まだ一番若いメンバーなんですけども、その私にもですね、かなりチャンスといいますか、チャレンジする機会をたくさんいただいておりまして、幅広い広報とマーケティングって仕事もあるんですけども、それ以外にもこういう仕事あるんだけどやってみてくれないかって話を、いただきまして、ちゃんとこう理論付けて、話をすればいいよ、チャレンジしていいよってことをよく言っていただける社長だと思っております。その他にも社員同士ですぐに意見が出せるフリーアドレスや在宅ワーク、子育てママたちに仕事を依頼しつなげていくママジョブの活用など、働きやすい環境づくりを行っています。柔軟に働ける環境を作りなさいということで使命としていただいてましたので、柔軟に働きやすい環境をまず作ろうということで、はい、こちらにブラーノメンバーの心得っていうのがあるんですけども、はい、これをこう定められた理由とか
はい、失敗でもいいからネガティブなこととかも挙げていただいて、それをみんなで解決していこうよという雰囲気を作りたかったので、ちょっとまずこのネガティブファーストの報告の徹底といったものをまず心得として挙げました。で、同じようにその間違うことは恥ずかしくないっていうのをどうしても徹底したかったので、間違ってもいいから発言するってことと、ただこれもこれだけじゃなくて今後増えるかもしれないですし、変わるかもしれないんですけれど、その時思ったことをこのように至る所に貼って、思いが通じるよう、思いを届けられるようにしています。はい、コンサルティング会社との打ち合わせの後、小野は新規の商談に向かいます。頂戴いたします。ありがとうございます。好きなんですけど、そういう雑誌って必ず壁が、三菱地所レジデンスとの商談では、共同住宅の専用スペースに使える塗装のプレゼンを行います。その色に影響を受けたりとか、そういうちょっと心理につながると、行動につながるってことが言われて、はみ出ちゃったらいいのと思うんですよ。あの株からの方にも非常に作業しやすくて、壁紙貼るに比べれば本当に簡単な作業。そこが匂いを吸着して匂いをこうキャッチしてる。これかなりかなりすごいですね。そうですね、これ絶対トイレとゴミ置き場ですね。はい、ブラーノの扱う塗装の環境の良さ、抗菌や消臭などの効果の説明だけでなく、誰にでも馴染みやすいという観点から実際に塗装を体験してもらいました。あ、塗りやすいです。っていうか、もう私塗料塗ったの初めてなので、塗りやすいかどうかもわからないですけどもしよろしければもう2枚ございます。そもそも塗装のその世界自体が私にとって、ちょっとそのあまり普段馴染みのないところだったので、それが自分の部屋の中で自分で塗れるかもしれないっていうことが分かったのは、すごく勉強になりましたし、ぜひ一緒にやってるメンバーでしたりとか、お客様にもご紹介したいなというふうに思いました。その自体を初めてやったという感じだったので、もう単純にもう面白いという感じですかね。はい、そんなに難しくないと思いました、思ってたよりも。はい、なかなかその、家具を、そのお客様の方で家具を変えたりとかっていうことは模様替えとかでよくやるんですけれども、その壁紙を変えたりとか、その部屋の色自体を変えるっていうことは結構ハードルが大きくって、結構こう丁寧なご説明だったりとか、使いやすい何か道具とか、失敗しないなんかこうやり方とかがないと、なんかこうお客様にとってもやりにくいのかなというふうには思ったんですけれども、今日ご紹介いただいた商品は、そういった点がかなりケアされていて、本当にちょっと動画を見れば、じゃあちょっとやってみようかっていう DIY みたいな気持ちでできるのかなというふうに思いました。はい、お打ち合わせお疲れ様でした。 ありがとうございます。実際こうお話されてみていかがでしたか。そうですね、思った以上に好感触を得ていただけたかなと思って嬉しかったです。なるほど、はい、もう環境であったり SDGs 的なゴミの削減のお話があったりだとかしたと思うんですけど、はい、何か意識されていることとかあるんですか。そうですね、当社のクロスカラーリングサービスっていうのが、通常現状回復工事を行うと、壁紙を剥がして現状回復を行うんですが、そうするとかなりゴミの量が出ます。はい、で、当社のサービスであれば、その壁紙を剥がした工事に比べて約10分の1ぐらいのゴミの量で済んでしまいますので、例えば三菱地所レジデンス様のような環境とか SDGs に対して取り組まれている会社に方にとってはすごくいいサービスになるのかなと思います。これからの時代絶対必要なサービスですね。はい、そうですね、ゴミ削減は非常に当社としても取り組んでいきたい活動ではあります。 SDGs ゴール12、作る責任、使う責任。日本では今年間4095万トンものゴミが発生していると言われます。環境保護や SDGs 達成を意識する企業や個人にとって、ゴミを減らすブラーノの商品はマッチしています。より良い社会へ向けて自社のサービスを提案する小野、彼女の挑戦は続きます。広大な土地に来たのかなと思うんですが、はい、
これ今からどちらに向かわれるんですか？あ、はい、弊社の、平塚にあります研究所になります。開発センターといいます。あ、はい、で以前私が働いていた場所です。あ、そうなんですね、はい、どれくらい働かれてたんですか？あ、約20年ちょっとですね。ああ、ここに通ってます。はい、以前小野が勤めていた関西ペイント株式会社は1918年に創業。日本を中心に世界30カ国以上に拠点を持ち、販売実績は100カ国以上に上る世界的な塗料メーカー。東京タワーや明石海峡、国立競技場など日本を代表する建築物も関西ペイントによる塗料が使われています。また関西ペイントは以前から環境、社会、マテリアリティ、サステナビリティを踏まえた製品の開発を進め、SDGs に配慮した取り組みをしています。この関西ペイントの研究所でカラーデザイナーとして20年勤めてきた小野。平塚研究所では様々な用途の塗料を見ることができる展示室があり、実際に小野に案内してもらいました。けどこれは熱に強い塗料ですとか、もうこういったところに使われてますという使用例とともに展示してます。ああ、じゃあもう全然溶けないんですね。そうですね、はい、膜が強いので。鉄筋コンクリート作りなどに使用されるものも塗料が使われています。熱をこう錆から守るためにこういった塗料が塗られております。見えないところにも塗料が使われております。ちょっとザラザラしてるんですけど何も動かないんですが、これだとこう滑るんですよね。コンビニとかの飲食、飲料が並んでるところで勝手に前出てくるじゃないですか、はい、ああいったところに塗られていて、通常黒色ですと熱をどんどん吸収して熱くなってしまうんですが、はい、こちらの遮熱型塗料はちょっとこう反射する成分が入ってまして、火が当たっても熱くならないっていう特徴があります。実際ちょっと触られてみていただきたいので、こっちは非遮熱なんで熱いです。気をつけてください。ああ、熱ありますね、はいはい、で遮熱型だと熱を反射するので熱くならない。全然熱くないですね、はい、なのでこういった商品を使うと、室内の温度上昇を抑えられるという効果があります。逆にもう我々の生活で塗料が、に触れないっていうのはもうないぐらい使われてるんですね。そう、実は身近にあるんですけれど、はい、なかなかその一般のお客様向けというのが今難しくて、そこには課題を直面してますね。はい、気になったんですけど、これは何が貼られてるんですか？あ、こちらは関西ペイント の感染対策シートが貼られています。これ先ほどの打ち合わせで見ていただいた漆喰塗料が塗られているシートです。はい、ウイルスの増殖を減らすことができますので、たくさん人が触るようなところに貼って感染対策をしています。ここにいろんな照明器具が置いてあるんですけど、展示物が同じものが置いてあるんですが、照明の種類によって全然色が違うのが見てお分かりいただけると思います。カラーデザイナーらしいこんな話も。例えばこれ今ちょっと同じ色に見えると思うんですけど、はい、これとどうですか？全然違いますね。はい、中で使われているその顔料が違うことで、この光によってちょっとこう色の見え方が変わってきます。同社分野向けの色彩提案をする部屋になります。実際にこちらにお客様をお呼びして、色を見ていただいたりしています。関西ペイントブラーノがとても大切にしている色。カラーデザイナーだったという小野は実際にどんな仕事をしていたのでしょうか？例えば塗料に使われている顔料ですとか、色彩の使いこなし、あとはその工程による色の見え方ですとか、当然材質ですとかコストですとか、あとグローバルに展開するようなことを考えて色を設計する必要がありますので、ちょっとカラーデザインといいましてもちょっとこう科学的な、スキルといいますか、そういったものも必要になります。研究所を歩きながら私たちにたくさんの塗料の知識や魅力を語ってくれた小野。そんな彼女が今の会社を立ち上げた理由についても教えてくれました。で色の提案をしていく中で、やっぱり当社 その色彩開発力ですとか、提案力といったものをちょっとこう、ブランド力にできるんじゃないかといったところで、そういうお客様に
当社の色を選んでもらいやすいようにそのブランド力とセットでその色を提案するってことをしてたんですけれども、なかなかこう採用に結びつかない時代がちょっと続きまして、でこのブランドを発信、ブランド力を発信するっていう仕事にちょっとこう疑問を持ち始めたちょうど時期に、以前働いていた関西ペイントで小野は売り上げを伸ばすために何度もプレゼンや学会での発表を行っていました。しかしその成果が数字にどうつながっているのかあまり実感が持てず、また誰に向けて行っているのかと自分のしていることに疑問を抱いてしまったそうです。もっとそういう方々ではなくて一般のお客様ですとか、その色の良さがまだ使ってない伝わってない分野のお客様にまた色を届けたいってちょうど思ってたところに今回お声掛けいただいて、すごくそのやりたかったことに非常に近かったので挑戦ではあったんですけれども、はい、トライしてみようと思って今の職業になりました。なぜカラーデザイナーであり技術者の小野に経営を任せたのか、親会社である関西ペイントにその経緯を聞いてみました。まずは人材の多様性というところですね。まさに今回女性をですね抜擢して社長になってもらったわけですけれども、当社としてもですね、それが別に特別なことでなくなるようにですね、彼女が一番初めかもしれませんけれども、今後彼女に続くような人材がたくさん出てきてほしいですし、小野社長中心ですね、みんなで考えてもらってやってます。服装ももちろん自由ですし、場所も渋谷というおしゃれなところにあってですね、はい、全く新しいスタイルで、会社を運営してもらってます。我々としてこのトリオを通じて社会に貢献するというですね、大きな目的目標があってやってますので、一個一個のこの問題というのはですね、きっと解決できると思ってますし、逆に今まで の商売にとらわれるとかですね、関心を取られるということをやってほしくないのでですね、一切気にする必要はないということは伝えてありますし、そうしてくれてると思います。私思ってるのはやっぱりこう一つの仕事をやり上げた、やってきた中のですね、人間力というかですね、この強さを持っているんじゃないかなというふうに私は直感して思って見てます。どこをやってもいいんで、全体を見る包容力みたいなところで会社を取る、それはそういう人が経営をしてほしいと思ってますから、そういった意味では小野さん若いですし、それにプラスそれで女性ということでは確かには珍しい、うちの中では女性が社長したという会社は多分歴史的にないんか、ないんじゃないかなと私は思ってるんですけど、でも今後どんどんそういう人たちも追随してほしいしということで言ったら、もう期待するところはたくさんありますね。もう新しいことだらけでございます。はい、 SDGs ゴール5、ジェンダー平等を実現しよう。世界経済フォーラムが発表している各国の男女間の不均衡を示すジェンダーギャップ指数によると、日本は153カ国中116位、 G7 主要7カ国の中でも最低の順位です。同じアジアの中国や韓国に比べても低く、男女格差については先進国の中でも遅れを取っています。女性の社会進出が全く進んでいないわけではありませんが、特に政治やビジネスでの管理や権限を持つ分野において日本の男女格差は依然として大きいままです。ジェンダー平等は世界が抱える経済成長や貧困、教育といったさまざまな社会課題の解決につながります。SDGs の目標でもあるこのジェンダー平等への取り組みとして、関西ペイントから背中を押され、初めてグループから女性の社長になった小野。商品開発から経営まで初めてのことばかりですが、彼女の胸にはある強い思いがありました。このブラーノであれば、なんかそういう自分の思いが実は叶えられるんじゃないかなっていうところもあって、すごくこの仕事に期待をしていて、今後はその
私たちが提案する商品ですとかサービスを買っていただくお客様が実際使ってみてすごく幸せな時間が作れたりだとか、それこそ親子との時間が創出できたりだとか、そういうきっかけになれたらすごくいいなと思いますし、まあ、個人のお客様だけではなくて弊社のサービスを使うことで先ほどのありましたようにゴミの削減ができたりだとか、それのサービスを取り入れた人もあとはそのサービスをやること自体で、環境ですとか地球にとっていいことにつながるような事業をこれからも展開していきたいと思ってます。特になんか意識して SDGs をやろうとかそういう思いはあまりなくてですね、どういうサービスをやろうかなって考えてる時にこれだったら受け入れられそうだなとか、これだったらお客さん喜んでもらえるよねっていう、そういういいサービスをやることが結果的にこう SDGs につながるのかなと、そういうふうに考えています。子育てをしながらでも女性が社長として活躍できる場を目指す関西ペイントブラーノ。小野は地球にも環境にも優しい塗料が多くの人々に楽しんでもらえるよう様々なサービスを展開して日々奮闘しています。最後にそんな彼女に今後の目標について伺いました。そうですね、私個人的にはまだ小さな子供がいまして、あまり仕事のこととか実は分かってなかったりするんですけど、その子供にもすごくいい仕事してるねとか、ママの会社面白いことはしてるねとか、私自身も子供にママこんな面白いことしてるんだよ、地球にとっていいことしてるんだよとこう言えるようなサービスだったり、仕事をしていきたいと思ってます。